Yeah.
前は何も分かってねえ。なんだと？私なんか関係ねえ。白ひげのおっさんは強かった。今のお前なんかよりずっとな。でたらめを言うな。前世紀のあいつはあんなものじゃなかった。ましてや今の不死の力を手に入れた我が劣るはずはなかろう。ニューゲートだけではない、戦国やガープトで年老いて衰えたから一線を退いたのだ。老いも知らぬ若造に何がわかる。だったら教えろよ、俺に老いってやつを。おい、ルフィ。いいだろう、味わうがいい。これが老いだ。力が失われていくのがわかるだろう。体力、記憶、すべてを奪われてなお夢を語れるか、麦わら。なんか知るか。俺はお前みてえに諦めもしねえ。しわくちゃのじいさんになっても体が動かなくなっても俺は死ぬまで夢を諦めねえ。一度自分の夢を捨てたお前が勝手に他人の夢を横取りするなよ。夢を否定するな。親分はいつも言ってた。奴らはあんなもんじゃなかったんだって。実力を出せぬまま死んでいくのが悔しくて。だから親分は大事なもんを簡単に捨てたんじゃねえ。バトン、もういい。親分、我は借り物の若さで借り物の夢を追おうとしていた。この男の言う通りだ。確かに我は諦めていた。
勝手に奴らに夢を託した気になって、自らの夢を捨てた。奴らの死や引退をきっかけに、もう一度夢を追う気になったものの、今度は老いに抗うことを諦めた。大事なものと引き換えに永遠の若さを手に入れるという安易な道を選んだ。ようやく目が覚めたよ、麦わら。海賊を、借り物の夢と借り物の若さで手に入れられるほど安い称号ではない。故に我はここに誓う。今この時より、この醜く追いさらばえた姿のまま、ニューゲート、ロジャーを、そして全てを超える。たった一人でも海賊王となってみせる。何が追いさらばえた老人だ。とんでもねえ。たった一人でか。いや、たった一人でじゃねえ。一人と一匹でだ。おいらも誓う。おいらは親分の隣でずっと親分を守り続ける。何度捨てられたって関係ねえ。蹴飛ばされても、殴り飛ばされても、どこまででも勝手についていく。おいらもおいらの夢を絶対に諦めねえ。生意気なことを。貴様に預けたのは失敗だったようだな、麦わら。シシシ、ニキキ。いいだろう、パト。一人と一匹の新たな野望の第一歩。我らの旗印となってもらおうか、麦わらの一味。貴様らを倒し、今一度我が名をこの世に知らしめん。すげえおっさんだな。でも負けられねえ。海賊王になるのは俺だ。